1849年、メキシコ戦争の英雄、ザカリー・テイラーが大統領に就任します。領土の急速な拡大により、奴隷州と自由州の振り分けが問題となりました。北部の工業化が進むにつれて、奴隷制度をめぐる南北間の意見の違いは大きくなりました。北部には奴隷制度に反対する運動家が作った地下の鉄道というカナダまで続く秘密の奴隷逃亡ルートがありました。このルートを使って逃亡できたのはわずかな人数でしたが、南部はこのような行動を憲法で保障された権利の侵害とみなし、北部への反感を募らせました。一方、北部は南部が議会で優勢な民主党を通して国政に不当な影響力を行使していると非難しました。南部の強硬派が連邦脱退を唱え始めた1850年7月、ザカリー・テイラーは急死してしまいました。